公務執行のために来ました。一般人は邪魔なので編成の際に考慮してください。意味のない地位は巡査長の席だけで十分です。少し遅れましたね。早く事件を片付けに行きましょう。犯罪者は無条件で逮捕します。個人の事情など私の知ったことではありません。雑談は暇な方々とどうぞ。公務の邪魔なので。警察は民衆の杖となるべきです。個人が振り回せる棒になってはいけません。上司のご機嫌を取るのは苦手です。話し相手が必要なら前川夏美さんを訪ねてください。何よ、現場への出動って言ってたのに。絶対に私じゃなきゃダメな仕事ですか？簡単すぎます。こういうのは他の方に任せてください。招待、出動待機中です。実績は関係ありません。犯罪者を逮捕できればそれで満足です。警察が悪党に負けるなんて耐え難い不名誉です。新たな事件ですね。今から事件及び容疑者についてブリーフィングを始めます。ご協力ありがとうございます。不思議な訓練方法ですね。私は誰よりも強くなるべきなの。社長のお心遣いに感謝します。これで犯罪駆除がより容易になります。要件だけ簡潔にお願いします。警察がタスクフォースに認められるとは矛盾してますね。いただいた分努力してみます。公務の邪魔です。このようなプライベートな席はなるべく避けてください。